あちらの方が、山の斜面のところに建物が建っているあたりが、花の峰です。で、あちらが宝塚なんですけども、まあ、こちら別の河川が、向こう側に合流しているんですが、まあ、こちらの方はちょっと、木の伐採等をした後、まあ、ちょっとさておきですね、その花峰の、下のあたりから地下水流発電の、トンネルの出口が出てくるとするのであれば、こちらの橋ですね、こちらに次、河川水門ダムを設置です。で、この辺りから向こう側のこの向こうの先へは、まず排水溝の大きさ 5×5 と、その、まあ、手前の方に 3×3 で、その手前に 1×1 の排水溝の30型が良いかと思います。あの、正直ここまで来ても、普通の日の水の量ってこんなもんなんですよね。だから通常時、あの 1×1 で考えておいた方がいいかもしれません。まあ、それがあの川の底、コンクリートでしっかりと水が地面に染み込まないような形を、ここから上流の河川全てで行えたとしたら、まあ、3×3 ぐらいの稼働ができるかもしれないです。だから現状図を見ても、ここの状況を出したら 1×1 ですね。地下水流発電は大雨の時でしか、使用しないような形になるかと思います。ですので、地下水流発電に、地下水流ストレートトンネル発電に関して、あちらの方の、出口、もう一度その時点で、撮影します。そちらの方から両サイドに広がって貯水するような形になります。こちらが花の峰です。あの太陽光パネルが、目印です。で、こちらが向こう側なんですけども、こちらの、河川に合流するような形での出口ですね。こちらです。で、出口のところだけ両サイドを広げておくと、まあ、そういうことです。そうすることによって、先ほど撮影したもう、次の水門の設置地点はかなり向こうなんですけども、あちらを閉じておくことによって、この上流の方までだいぶ、水を溜めることができます。この辺かなりなだらかなんですよ。ちょっと電源切りますね。あの向こうの方の位置まで行きます。先ほど の太陽光パネルの位置が花の峰なんですけども、そちらが向こう側です。河川見てもらったら分かる通り、ずっとなだらかなんですよね、ものすごく。だから一応橋ここにありますけども、こちらの方はやっぱり水門特に作らずに、まあ、あちらの新しく作られてる橋、あの辺りかな、どうかなといったところですね。それかもっと上の方ですね。まあ、一回先ほどの花の峰の下流のところに一度水門を設置して水を貯水してみないとわからないですね。あちらの橋、先ほど映したところですけども、そこまで来ましたね。こちらの方は遡っていくと船坂峠の方まで行きます。で、まあ、こちらのことはちょっと考えるにやめときましょう。この道ずっと登っていったら山の斜面に何か川のような絵を彫ってる、まあ、絵というか像ですね。そういう地点に到着します。でこれね、やっぱりここまで来ても高低差、河川の高低差がないんで、できるだけ水門を作るとしたら川幅がすごく狭いところに、水門を作る、その方法によって、まあ、金属の消費とかを、抑えると、まあ、そういった考え方ですね。もうちょっと先の方まで、行ってみます。
だいぶ登ってきたんですが、先に青い橋のところに確かに水門を入れたら、貯水量は上がるんは上がるんですが、まあ、この辺まで来ると、下畑です。であちら多分、まあ、水道線か何かを引いてるんだと思うんですけども、あちらの辺りに、水門を設置するぐらいでいいんじゃないかなと思います。それでもう向こうの方のその一番上までのその高さいっぱいいっぱいのところまで、まあそこまでで多分大丈夫だと思います。川幅が狭いところの方が水門の金属使用量も少なくて済むんで、でそこから向こうはああいう風な山間部になってます。あの先があの武田尾温泉の方だったり、JR 道場駅の方です。であちらもちょっとね、だいぶ険しいんで、まあ、大体その辺りまでの設置で十分じゃないかなと思います。先ほどの位置ですけども、こちらの方から、まあ、道がこう続いていて、ある程度のところまでは重機は入っていけるようにはなってますね。だからまあ工事、まあ、向こうの方からも工事する青葉台の方だと思うんですよ、向こうは。であちらが清瀬台ですかね。で、まあ、その両サイドのところ、まあ、どちらかから、ある程度のところまでは重機入っていけるんで、まあ、ただ家の中、まあ、いや住宅地まで重機入っていったら、まあ、相当怒られるでしょうね。先ほどの河川の続きです。まあ、この辺が西宮ラジオのこの元の辺りだと思います。であちらにあるのが向こう側だとは思うんですが、ちょっとねこの辺り、まあ、昔、まあ、仕事で来てたんですけども、ちょっともう一回確認してみますね。まあけど、まあ竹とか、まあ、木とかいいのがいっぱい生えてますよ。本当に良い柱になってくれると思いますよ、本当。ああ、違いますね。これは違いますね。向こう側と合流するやつですね。向こう側と合流するやつです。はいはい。まあ、こういうところでした。